じゃあ実際にその5年間っていうのは普通に成し遂げられるのか、倍になればいいのか、何かが解決するのか、そこまで深掘っていきたいと思います。まず、なぜ急ぐのか問題ですね。この高市さんもですね、絶対ダメだって言ってるわけじゃないんですよ。要するに、ちょっと早すぎると。真意が見えないと。ゆっくり行こうじゃないか。そう言ってるんですけれども、ここまで急いでいるのにですね、おそらく2つの可能性があるんじゃないかというふうに言われてるんですね。1つは、通常国会のスケジュール問題ですね。基本的に税金に関するルールっていうのは、年末にですね、まとめて年始に変えるっていうのが基本らしいんですよ。慣例らしいんですね。別にそうじゃなくても議論はできるんですよ。でも税制に関しては基本的に年末でギュッとまとめて年始に変えるっていう慣例があるらしいので、ここで変えれないと。この2022年の年末にまとめて2023年度で変えないと、要するに次のチャンスは来年末になるわけですよ。するとどうでしょう。なんと5年で少しずつ増やすが1個ずれ込むわけですよ。この5年で43兆円という明確な目標がある上で1年ずれ込んでいいのかというところが今回の大きなポイントです。それプラスですね、もう一つね、高市さんとか現役の閣僚がですね、なんでピリピリしているかというとですね、要するにですね、内閣だけで主導しているわけじゃないっていうことですよね。旗振りをしているのはどうも財務省らしいんですよ。はい、来ました財務省。ねえ、最強の省庁で、私が財務省に入りたかったという男なんですけどね。ありましたよね。宏池会っていうね、派閥ね。清和会というのがね、元安倍首相のね、安倍派なんて言われてる派閥なんです。最大派閥と言われてますけども、その、清和会と違う派閥にいるのが岸田さんなんですよね。宏池会という派閥はどちらかというと、奥下集団なんて言われて、なんで公家って言われてるかというと、官僚との結びつきが強いと。はい、それどう強いかというと財務省との結びつきが強いんですよ。なのでその宏池会の岸田さん、財務省が旗振りになって今回税金に関して財務省さんっていうのは基本的に税金に関してですね、増税するとかそういうことができるとね、よりですね実績としてなりますので、財務省が旗振りになって税金を取りに行くぞということになっているわけらしいんですよね。でその財務省がモデルとしているケースというのが、調べたところによると、消費税パターンでいけるんじゃないかって言ってるらしいんですよ。消費税パターンご存知でしょうか。かつてですね、売上税ということで、中曽根さんの時にですね、売上に対して税金取ろうぜというですね、実質消費税のようなシステムがあったわけなんですけど、絶対嫌だということで、その退陣に追い込まれるわけですよね。だから売上税は一回廃案になるんですよ。国民の反発で。ところがその次の竹下さんの時には消費税と名前を変えて通過する。つまりですね、うわーっと議論させて、その上でなんとなくイメージ浸透させてですね、チャンスを見て通過させるということがある。だとすればですよ、もうバーンと岸田さんの時にですね、防衛費増額とね、所得税と国債となんとかと増税だなんていうことでうわーってなって、反発がわーっとなって、岸田さんの時にうまくいかなくてもですよ、次の総理の時に通すことができるかもしれない。いきなりまずパーンとパンチをですね、打っといて、うわーっと議論させて、それでわーっと収まった段階で通しちゃう。こういう作戦もあるみたいなんですね。この財務省の売上税パターンでいけるんじゃないかっていう説と、もう一つがこの国会の税金は年末、そして年始にという説。この二つがですね、いろいろと言われています。もちろん真意は岸田首相のみぞ知るところなんですけれども、関係者筋はですね、どうやらそういう思惑があるんじゃないかということを言ってるみたいなんですね。じゃあこのなんでそんな混乱してまで急ぐのかっていうポイント分かったと思うんですけれども、先ほど言ってた復興ね、特別、所得税というね、復興支援の特別所得税、これをですね流用していいのかどうか問題ですよね。これに関してはかなり、要するにアゲインスト、逆風が吹いてるわけですよね。復興のために使うんじゃないのかとね、それが防衛のためになっていいのか。なのでこれに関してはいろいろとですね反発が来るんですけれども、どうもですねこれの反発を織り込み済みなのではないかと。要するにね、税金を上げるな、ここをですねすごく言っておけばですね、議論がですね増税するかどうかにフォーカスされていくわけですよ。
要するに国民は増税さえ今されなければ、なんとなく他の手段だったら OK になるんじゃないか。要するに反撃能力云々に関しては今はもう良くなってるわけですよね。建設国債に関してはよくわかんないんですよ。なんせ増税する、やっぱりしなかった、ほっとした。それだったらいいのかもしれないですよね。なので、復興支援特別所得税っていうものは、ものすごい皆さんに関わってるし、ものすごいイメージが強いですから、そっちに目が集中しちゃうっていう可能性もあるわけですよ。もちろんこれ説ですけどね。復興の税を上げるな、それを流用するなっていうことがしなかったというだけで、ほっとしていて他が通過してるっていう可能性もありますからね。なので、ここだけに目を集中させないってことがもしかしたら大事かもしれません。まずですね、これに関しては反発織り込み済みっていうのはですね、向こうがね、分かってるっていうのは、はっきり見て取れるわけですよ。なぜかというと、いつから実施かを明記してないんです。要するに、いつからだっていうことはもう完全実行するってことですよね。でもこれ、いつからだって言ってないっていうことはですよ、増税するぞっていうリアクションを待ってるわけですよ。増税するぞって言ってリアクションバーって、なるほどね、国民はこことここが一番注目してんだ。じゃあこことここはちょっと下げて、他通せとか、そういうことも考えてくるわけですよ。いつから実施かがわからないことで、増税に対するリアクション待ち、かつ増税に対してですね、嫌だーってなった後に、国債ならいいんじゃないですかっていう流れに持っていくっていう風に見ている人たちもいるんですよ。ここ面白いですよ。増税じゃなくて国債なら良くないですかに関しては、いいかもってなるよね。だって国債関係ないですもん。我々の生活に直で。ね、消費税上がるとか所得税上がるとか法人税上がる、タバコ税上がると生活に密着するじゃないですか。ね。うわーこれまたもっと増えたよ、もっと払わなきゃいけないようになるか、国債ってなるかではですね、国債でどうぞって言いたくなるわけですよね。ところが、この防衛費のための国債、これが日本史で言うと一番の重大な問題なわけです。建設国債というのはなぜ建設だったかと言いますと、その建設したその国のインフラに関しては耐久年数が長いので、橋とかずっとかかってますよね。なので、そういうものに関しては長く後世にも影響を与えるので、借金でやることも良しとしましょうということで、耐久年数基準でやったんです。だから逆に言うとですよ、今回の建設国債をですね、軍の設備とか、装備に当てようっていうのに関しては、軍の設備とかっていうのは攻撃されたらなくなるから耐久年数は短いと捉えて、建設国債には入らないというのが政府見解だったんですよ。それを変えてるわけです。変えていくんです。はい。で、まず最初はですよ、その設備とか倉庫にしか使いませんっていうわけですけども、設備の中に船とか武器も含むよというふうにすると、もう使い放題なんですよ。さあ、かつてですね、軍がですね、国債を乱発してですね、膨大な軍事費を国債で賄って戦争をし、負けた国というのがあります。はい、それが日本なんですよ。第二次世界大戦の時にまさに日本は、軍事的なですね、防衛費のための国債をですね、乱発して膨大な資金を調達し、どんどんとですね、軍事国家になっていくということがありました。それの再来になるんじゃないのかというのは日本人にとって大きなトラウマなんですよ。なので、実はですね、1966年、戦後初めて国が借金をするぞということで、国債を戦後初発行したのが1966年の福田赳夫首相なんですけども、その時もですね、国債を発行しますと言うんですね。戦後初国債を発行します。国が借金をしますということを言うんですけども、その時にもですね、借金はしますが、この借金を決して防衛費には当てませんのでご安心くださいということを言ってるわけですよ。60年前に防衛費には絶対出さないぞと。借金は許してください。でも借金を国の軍事費には当てませんということをしていたところから時が流れて今、戦後初めて国の借金を防衛費に当てると明言したというものすごく大きい転換点なんです。今比較されているのは増税か国債かです。でも大事なのは全体的な方向なんですよ。
全体的な方向で言うと、かつては日本人がものすごく恐れていた軍事費に対して国の借金を使うか使わないかという議論に対しては、増税より良くないですかという雰囲気を出され始めているかもしれないということは、国民も見ていかなきゃいけないわけですよね。もちろん状況は厳しいですから、中国もロシアもどうなっていくか分かりませんから、軍事費をね、軍事費、防衛費って言い方難しいですよね。防衛費を増額するということに関しては、もうすでに世論はですね、致し方ないという意見も多いらしいんですね。であるとして、それは決してですね、暴走させてはいけないわけですよ。歯止めをきっちり入れとかないとですね、防衛の目的ならばですね、税金をいくら上げてもいい国になってしまうと、これはとんでもない国になるわけですよ。ね。なので、ノーと言える国民なのかどうなのか、はっきりと理解している国民なのかどうなのか、これものすごく問われております。さあ、この防衛費のための国債はいいんだろうかをしっかり見ようねという頭。そして増税に関しても、法人税とタバコ税と、あと復興の特別支援の所得税、これはいいのかどうか、一個一個細かく見れるようになってきたと思います。そんな中ですね、さらに細かく見ていただきたいんですね。それ何かと言いますとですね、じゃあそのお金を倍にしましたと。防衛費2倍にしました。じゃあそれで安心なんでしょうか。ここをまず考えていただきたい。まず2倍にするかどうかで頭がいっぱいになると思うんですよ。ところが2倍にした後の世界まで考えておかなきゃいけないんですね。2倍にしたもので一体何を作るのか、何を買うのか、ここまで想像できているかいないかで全く未来が見えてくるかどうかが変わります。ポイントとしてはですね、日本の防衛産業の現状が分かっていますかということなんですね。いや、全く知らないですね。日本の他のなんとか産業についてね、自分の働いてる職種で精一杯ですよね。YouTube 業界で精一杯ですよ。DJ 社長辞めちゃうのとかね。ヒカルさんと手組むのとかね。コムドット登録者数大丈夫とかね。いろいろそっちでいっぱいでね。防衛産業なんてまずあったんだ。そうですよね。防衛産業ありますよ。ね。ところがこのね、日本の防衛産業というのはですね、ちょっと特殊なんですね。実はですね、日本にはですね、防衛装備移転三原則なんていうのがありまして、要するにね、これ難しいことをギュッとしますとですね、日本で作ったね、日本製の言ったら防衛装備品、言ったら武器ですわ。日本で作った武器、海外に移転する、要するに売るってことですね。日本がもう海外に武器を売るときはいろんな細かい条件があるよって話。だから武器売ってボロ儲けしちゃダメだよっていうルールがガチャンってあるわけですよ。ね。それによってなんとですね、日本のメーカーはですね、自衛隊にしか売れないんですよ。なんとここ何十年とですね、その実例としてはね、レーダーが1件売れましたぐらいの感じで、ほとんど日本は武器を輸出してないんです。自衛隊しか買わないんです。ところが海外のですね、バカでかいですね、会社はですね、大量に作って安いわけでしょね。日本のメーカーはそんなに売れないから少量生産なんですよね。少量生産の国産のものって高いんですよ。だからどんどん撤退してるんです。なんと有名なところで言うと小松ってなんか重機とかね、いろいろありますよね。小松もその防衛装備品も作ってるんですよ。ですが防衛装備品のジャンルから撤退しますって撤退したんです。小松、住友重機工業、そして茅場といったですね、かつてゼロ戦を作ってたなんていうメーカーもですね、防衛装備品から撤退するということで、利益率低いんですよ。だから世界中に売れないし、中でしか売らなきゃいけないんだけど、中でもそんなに売れないからということで、海外と戦わなきゃいけないからなかなか競争できないということで撤退するということなんで、国内で反撃能力、つまりですね、もうすごい長距離のミサイルですね、開発しようって相当時間かかるぞってことなんですよ。全然もうできてないんですよ。その防衛装備を作るための産業がね。そんな中でですね、これじゃあ日本とじゃあ周りはどうなのか比較してですね、韓国どうなのか。韓国実はめちゃくちゃこの防衛装備の販売で潤ってるらしいんです。いや、なかなか日本と韓国の状況っていうのは変わってきましたね。
韓国はですね、やはりなかなか大変な状況にあったわけですよね。北朝鮮とも接してますし、いろいろとね、その国民も5000万人しかいませんからね、産業を海外に輸出するということで、映画と音楽を輸出してきましたよね。輸出をですね、相当、念頭に置いてたわけですよ。5000万人だから内需だけだと厳しい。だから音楽をアメリカに売ろう、日本に売ろうってね。それで、BTS とか TWICE とかそういうものを海外に売ってきましたね。その上で映画、ね、韓国映画をですね、バンバンネットフリックスとかで売ってきましたよね。そんな中でもう一個が防衛装備品だったんですよ。防衛装備品も海外に売るといって、主にアメリカ装備の、アメリカの兵器の安価版、廉価版、ジェネリック版なんていうわけですけども、薬でもね、開発した会社があって、それのジェネリック版でどうですかなんてありますよね。大体同じような機能があってちょっと安いですよというものを、アメリカ産ほどの機能じゃないですけど、そこそこ良くて安いですよというものを韓国はバンバン売ってるそうなんですよ。でそういう意味で言っても、そこそこリーズナブルな路線なら韓国、高くて最新のものだったらアメリカということで、日本が今から軍需産業、防衛産業をですね、伸ばしていこうと言ったら結構大変な騒ぎになるわけですよ。これどうするのと。じゃあ何買うのと。日本はですね、国内で開発、これからするの大変だよねってことはどうなるかというと、未来としてはですね、アメリカのものを買うってことです。アメリカのトマホークを買うんです。1本3億円とか1本数億円のですね、アメリカの長距離ミサイルをバンバン買うと。要するにですね、それも望まれてるわけですよ、アメリカさんから。ね、2% に拡大して予算上げなさい。その上でうちの武器買ってくださいますねというですね、もうお客さんとしてもですね、いいお客さんになるだろうなと見込まれてるわけですね。アメリカのミサイル買う。そういう状況になっていくと。なのですね、その日本のですね、舵取りっていうのはかなり厳しいわけですよ。まずこの倍にできるかっていうところっていうのもですね、財務状況的には相当厳しいわけですね。もうすでにですね、日銀は、日本の国債の半分以上日銀が保有しているというですね、もうこれいろんな人がいますね。それで大丈夫、全然大丈夫っていう人とですね、劇的にやばいっていう人ですね、いるんですよ。これ経済でね、MMT 信じてる人と信じてない人ですね、もうケンケンガクガク、ね、カンカンガクガク、ね、ケンケンかカンカンか忘れちゃいましたけど、とにかく議論してるわけですよね。そんなですね、要するに非常に財務状況が厳しい中で、ここから税金と国債でなんとか賄って2倍にしたところで、日本の防衛産業的には心もとない。開発は心もとないからアメリカの武器をいい値で買わなきゃいけないという状況が待っているという厳しい状況なわけですよ。2倍にできたところで安心なのかどうか問題があるわけです。さらに2倍にしてじゃあアメリカの武器買えます。それで大丈夫なのか問題です。さらにその先考えましょう。さらにそこまで踏み込んでシミュレーションしているかどうかです。大事なのはですね、GDP2% というものをアメリカが NATO 諸国に求めているというのは一体どういう根拠なのかってことなんですよ。GDP の 2% を防衛費に充てるということを推奨しているというのは、これデータ主義でですね、データで出てるんですよ。要するに、経済の中で GDP のですね、2% ぐらいだったら、防衛費に当ててもそんなに苦しくないぞというのがデータで出てるわけですよ。逆に言うと、その 2% を超えると、どんどんと国民の防衛費への負担は重くなってくるってことですね。しんどくなってくるんですよ。ね。この防衛費の負担ガーッとしてる国、これがロシアなんです。ロシアのですね、GDP 比はですね、なんと防衛費 4% なんですよ。4%、つまりですね、しかもですね、この 4% を国債ではなく税金で言っています。国債でですね、ガンガン発行してですね、他のところにもですね、手助けしてもらうと、要するにですね、経済制裁を食らった時に大変なことになるから、内側に負担させてるんです。ロシアの国民に税金で負担させてるんです。なので、ロシア国民ってのはものすごい大変なんです。4% の防衛費を負担して、その上で戦争に行けと。行かなければ逮捕するぞという風になっているわけなんです。これがですね、要するにロシアというですね、国の現状ですよね。要するにこういう国になっていくということはとんでもない負担なわけですよ。でもそこまではいかないけど 2% ならいいぞということでやってるわけですよね。じゃあアメリカ何パーだと思います？言うてるアメリカは
なんとアメリカはですね 2% 超えております。 3.5% なんですね。やはり世界の警察をやるにはですね、心臓バックンバックン言わせてですね、やっぱりその供給してるわけですよ。だからですね、国民一人当たりのですね、防衛費の負担額っていうのは日本の比じゃないんですよ、アメリカというのは。それぐらい負担してる。だから世界中にお前らも上げろ、お前らも上げろ、こっち負担できないぞってやってるわけなんです。はい。ところがこれ恐ろしいことがあるんですね。つまり 2% まではいける。2% からは無理しなきゃいけない。アメリカ結構無理してる。ロシアは相当無理してる。ここまで分かりました。日本はだから 1% なので 2% にできるよねというふうに言われている。でもこのままできるのかなと。今まで武器を作るな。ね。専守防衛だ。ね。武器、ね、装備移転三原則、もうがっちりいろいろありますよ。国民も恐れてますよ。どうやっていくの？そういう中で一番恐ろしいのはですね、中国が何パーかなんですよ。中国は現時点で防衛費日本の5倍あるんですね。日本の5倍あるんです。日本の5倍の防衛費を持つ中国は GDP 比何パーでやってるかというと、なんと 1.7% なんです。つまりまだ余裕なんです。日本の5倍でまだ余裕。これアメリカと同じ 3.5% まで引き上げるとなるとですね、つまり現在の倍出せるってことです。つまりそれは現在のアメリカと同じ日本の10倍までは出せるということなんですよ。中国は日本の10倍まで出せる段階で、日本は現在時点から2倍までを5年間で目指すというふうに言ってるんですね。ところが2030年までに台湾有事はおそらく起こるだろうというふうに専門家は予測している。つまり猶予はそこまでないわけですよ。もうすでに10年切っているスパンの中で、その2030年ものすごい、節目なのはですね、 GDP でアメリカがもしかしたら中国がアメリカを抜くかもしれないというふうに言われてるんですね。拮抗してるんですよ。このお金の量がですね、装備の強さとかなり密接に関わっているという状況の中で、アメリカが中国を抑え込めるのか、そうじゃないのか。この中国がですね、10倍のね、GDP 比さらに2倍にしてアメリカと同じ 3.5% ぐらいまで持っていったときに、果たして日本がね、どういうふうに立ち振る舞えばいいのか。これはものすごく恐ろしい世界になってくるわけですよ。そしてその中国とロシアはかなり今緊密に日本を敵視しているっていう状況なんですね。さあ、こんな中で我々が考えなきゃいけないのは、国際的に日本の力というものをしっかり充実させなきゃいけないのと同時に、日本政府に対しても国民は監視の目を持ち続けなきゃいけないという非常に厳しい舵取りなわけですよ。要するに何でもやっていいです。中国、ロシア恐ろしいよね。だから税金いっぱい上げていいかな。国債いっぱい発行していいかなっていうことを何でもイエスイエスイエスって言ってると、ロシアと同じことになりますよ。それ税金ものすごい負担かけて、それで国の外に出さないようにして、メディアをコントロールして、国の情報だけを見せるようにして、なんか、兵隊にならなかったら逮捕してっていうような状況にして、全員を送り込むなんていう国になるのは怖いですよね。だから法律を変えさせる時っていうのはしっかり見て、しっかり反対意見を言わなきゃいけないし、その上で理解してなきゃいけないわけですね。一体国は今一体何をやろうとしてるのと。ね。税金をどういうふうに上げようとしてるの？国債をどういうふうに発行してようとしてるの？それをどういうふうに使おうとしてるの？それは誰のためなの？アメリカのためなの？政府のためなの？それとも国民の命を守るためなの？そこもしっかりと理解した上でイエスやノーを票を投じていかなければいけないということなんです。皆さん、この年末ポンポンとですね、スピーディーに出されたこのテーマ、防衛費増額、これはですね、今後5年いや10年の日本の命運をですね、しっかりと決めてしまうような大きな方向転換なわけです。これをしっかりと理解してですね、声を上げていくことで日本を正しい道に導いていかなければならない。これはしかし相当難しい。中国もいてロシアもいて、その上でアメリカの需要もあって日本の需要がある。さあどうする？どうすればいいか。まずは知らなきゃいけない。まずは勉強しなきゃいけない。だからニュース見よって言うけど、ニュース見てもわかんない。じゃあどうすんの？ YouTube 大学を見る。
私の動画を見てください。また続報をお伝えいたします。なんで盛大に CM をやってたんだと思われるかもしれませんけども、これは本当にマジな話ですよ。僕も勉強していきます。皆さんも勉強していきましょう。コメント欄でいろんな情報交換していきたいと思います。ではまた。ライフスクールプログレス限定イベント、番組観覧、エキストラ出演、日本中世界中から年齢も職業も様々な仲間が5000人以上集う人生の学校。中田敦彦をもっと応援したい人も、中田敦彦に夢を応援されたい人も、きっと居場所が見つかる。入学30日間無料キャンペーン中。人は何者にでもなれる。いつからでも。次はあなただ。